ちょっと怖いね、高いところでね。大丈夫だよ、もち。じゃあ、すみません。注射をさしてるのに。いやあらららら。この方は問題ないですね。じゃあ、させていただいて。はい。もち大丈夫だよ。大丈夫、大丈夫、大丈夫。ちょっと緊張しちゃった。そうだよ。身体検査は大丈夫そうですね。ありがとうございます。お薬はね、本当はパッと切らない方が良いんですが、まあ、お注射もなるべく早めの方がね、できることが増えてはくるので、お注射を打ちつつ、もう1週間だけこう生活を続けてあげてください。わかりました。それで咳の再発がなければ、そのまま様子を見ていただいてできるところです。はい、わかりました。注射は3週間ぐらいでね、また予防の注射ができますので、撫でてあげて、撫でてあげて。大丈夫だよ、もち。緊張しちゃってるね。大丈夫だよ、もち。高くて怖い。高い場所が怖いからね。下から両脇に手を入れて、バナナをしてはい、じゃあ注射やっていきますよ。頑張れ。大丈夫、大丈夫。よかった。よかったね。よかったね。よかったね。よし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 、終わりだよ、お餅。よかったね。いや、ちょっと多分ね。緊張しちゃった。そうだよ、そうだよ。大丈夫だよ、お餅。大丈夫だよ、大丈夫。もう大丈夫だよ、お餅。怖くない、もう終わり終わり。終わったからね。